おめえの役に立ちそうなもんとなると今は、いや待て、ものじゃねえがな、この76層でちょっと変わったものが見つかったって噂があってな。なんでも不思議な石だとかなんとか、近くまで行った奴がいないとかで詳しい話はわからないらしいんだが、ま、今のところはただの噂ってレベルだけどな。今度はお望みの掘り出し物を用意できるよう努力しておくぜ。
ました。あれです。私がパパやママと一度お別れした時にあったコンソールのことですね。私もそう思います。早く行って確かめてみましょう。そうみたいですね。おそらくですが、コンソールに人を近づかせないために配置されているようです。おそらく、あれも同じか、もしくは、それ以上のボスモンスターだと思われます。はい、そうですね。何よりパパを危険な目に遭わせるわけにはいきません。残念ですけど仕方ないです。え、そのはっきりとは言えませんが、多分できるだけ早く終わらせます。でも無理だと思ったらすぐ離れてくださいね。モンスターの役目がコンソールを守ることなら、コンソールから一定距離以上は追っては来ないはずです。もしモンスターがパパじゃなく私の方に来るなら、すぐ逃げるようにします。
一部ですし、攻略に役立つようなものはありませんでしたが。一応権限を完全に取り戻せないかも確認してみたんですが、あのコンソールからでは無理のようです。まあ聞いてくれや。86層にいる老人の NPC が攻撃スキルの習得クエストをくれそうだって情報を買ったんだよ。まあ聞けって。それでその老人のとこに行ったわけだ。そしたら延々長話を聞かされた挙句、クエストなんて起動しやしねえ。とんだ無駄金を使っちまったぜ。そのじいさんの若い頃の武勇伝だよ。長すぎてあんまり覚えてねえけど、確か飛んでいるドラゴンの目を潰したとか、川向こうの扇を一撃で射落としたとか、そんな話だったかな。ん？よく考えると遠くのものを攻撃した話ばっかりだったな。ってことは投擲スキル系のクエストなのか。いや、でも投擲スキル持ってるやつなんていくらでもいるのに、未だにクエストが起動したって話は聞かねえしな。お、キリト、おめえなんか心当たりあんのか。あ、おい、ちょっと待てよ。どこ行くんだ。